こんにちは。カメラのなにわ千里中央店の平田です。今回は折りたたみ式のソフトボックス、その畳み方について動画で見ていただきます。今回用意しましたのはゴドックス製のスピードライト用のソフトボックスです。ですが、これ以外のメーカーのものでも同じような形のものであれば応用できますので、動画を参考にしていただければと思います。まずはディフューザーを外していきます。はい。で、ソフトボックスの角と角、対角同士を合わせます。で、さらに半分に畳みますと、このような三角の形になります。この時に、片っぽは辺の真ん中を持ちます。で、もう片方の手で、その対抗する角を持ちます。で、ここちょっと大事なんですが、片手は逆手にします。で、片手は順手で持ちます。で、逆手で持った方の手を順手に戻す。順手で持った方の手を逆手にする。という形でひねります。そうすると、角ごとに3つの輪ができます。で、この3つの輪、こっちの2つの輪で、この1つの輪を挟み込むような感じで畳みます。ちょっとやってみます。こういう感じです。もう一度やってみます。こちら側を逆手に、こちら側を順手に。で、ひねります。左側に2つの輪。右側に一つの輪ができています。で、左側の二つの輪に右側の一つの輪を挟んでいきます。こういう感じです。はい、いかがでしたでしょうか。まあ、畳み方は丸レフと一緒です。まあ、丸レフと違うところは、例えばこの部分ですね、ワイヤーが4本ありますので、丸レフより力はいるんですが、全く同じ畳み方です。慣れてしまえば、なんでできなかったんだろうっていうぐらい簡単ですので、皆さんも何度か練習してマスターしてみてください。